私たち富士機械は75年以上にわたり放送機メーカーとしての歴史を築いてきました。このマシンはオーバル型リニア搬送システムを核に異なる機能を有効に活用することで多種多様なパウチ袋とカートンボックスの両方の包装をたった1台で実現しています。当社の独自性を生かしたシャトルとジグの設計は2台のシャトルでパウチ袋を掴むこととカートンボックスを挟むという両方の機能を備えています。メンテナンスの点でも HMI によるリアルタイムの監視でシャトルの健康状態を常にチェックします。問題が見つかれば自動でメンテナンスモードへ移行し効率的な運用を実現します。私たちは業界に先駆けて新しいテクノロジーを導入する試みを常に行っています。 VR の使用はまだ始まったばかりですが、マシンのメンテナンスや新人オペレーター教育、さらにはお客様へのシミュレーション提案まで多岐にわたる応用が期待できます。統合化された B&R のソリューション、特にオートメーションスタジオを中心とした開発ツール、 HMI、モーションコントロール、セーフティ、ビジョンの統合により一貫して開発を進めることができました。新しいコンセプトのマシン開発には多くの投資が必要でした。国内外の機械メーカー様それぞれが持つユニークな強みを生かし共同することで業界全体の価値を高めることができると信じています。リニア搬送システムを用いたマシン開発では全てのメーカーが独自に開発するよりも協力することがより効果的だと考えています。富士機械はこの分野でのシステムインテグレーターとしての役割を果たすことにも前向きです。